前にまずこの鉄のところ、それからこう天井とかねですね、黒に塗ろうということでペンキ塗りを始めます。さてこれは何でしょう。じゃーん。これでこのね、ペンキの匂いをね外に出していかないと中で窒息しちゃうんで、窒息はしないか、ね、中毒を起こしちゃうといけないので、I got my ABCs right. Oh, so let's play pretend. Say you'll be the one for me. Say you'll